宝を預かりしも時を操り天下を得たい。奪われたその宝はおそらく時を跳躍する力を持ち、徳川は滅びたのか。なんだありゃ。許せねえ。その新将軍だらぶっ飛ばしてやる。切り札は最後まで取っちょくもんぜよ。俺たち新選組は潔く死ぬべきだったんじゃないか。徳川の因縁は徳川の者と断ち切る。時の流れ人、無限祭が生まれるのを防ぐ最初で最後の機会。地震儀の前では全て無駄なのだよ。松陰先生が無限祭だって。まさか真実だったとは。死である私を斬るか。俺が斬るのは無限祭だ。君の言う面白き世というものを作りなさい。必ずやり遂げてみせる。時を操る伝説の秘宝地震儀をめぐり、今日の都で繰り広げられたスサノオ事変、仮面の将軍無限祭こと吉田松陰先生の死をもって終結したと思ったんだが、俺たちにはまだやるべきことがある。そうだろ、勝田。戻すのか変えるのか、やり直しの効かない運命に翻弄され新たな物語が今動き出す。テレビアニメ幕末クライシス、4月より放送開始。